不動産の歴史はまさに人類の歴史なんです。結構こう深掘りし始めると深そうだなと。山手線の内側の土地の値段で、まあ、アメリカ全部が買った。1000万ぐらい騙されましたもん。結構利回りとか低めに言うんですよ。現実的なところを攻めてくるんです。悪い不動産にとっては大チャンスなんです。もうニュータウンっていう単語が成り立たないオールドタウン、価格がぐらいになっている。うわ、まだまだやっぱり東京は割安という位置づけ。新しく出来上がった建物の5000万円分の床をもらえるんです。アザブダイヒルズに一部屋とか行けますかね。そういうこといっぱいいますから。始まりました、リアルエステートインベストメント不動産投資 A to Z。 MC を務めさせていただきます、大木ゆきです。さあ、この番組ではですね、数ある投資の中でも初心者には難しいと思われがちな不動産投資に注目いたします。なぜこの不動産投資というのはリスクがあると言われているのか、本当のところはどうなのか、有識者とともに不動産投資の知っておくべき情報をフラットな立場でお届け、不動産投資を見直してまいりたいと思っております。それでは不動産投資に詳しいゲストの方をご紹介いたしましょう。まずは不動産事業プロデューサーで評論家の牧野智広さんです。よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。続いて不動産投資サービスリノシーのアセットプランナー統括、クックジュリアン聖也さんです。よろしくお願いいたします。お願いします。そしてタレントの傍ら不動産や株の投資家としても活動され、見事送り人となり投資の本や投資セミナーも手掛けていらっしゃいます、杉原杏里さんです。よろしくお願いいたします。よろしくお願いいたします。杉原さんはいつ頃から投資を始められたんでしょうか。はい、投資自体は23歳の時なので2005年から始めたんですけど、私は株式投資からスタートしたので、不動産投資っていうのはここ最近で6年ほど前にスタートしたんですね。ちょうど自分の誕生日の日にワンルーム、一部屋を買うところからスタートしたという。すいません、杉原さんの雰囲気で、はい、自分の誕生日にワンルーム買いましたっていうワードが強すぎて、ご自身で住む家ではなくって、はい、投資としてってことですよね。そうです、そうです。まあ、株式投資ってなんとかショックがあると資産が半分ぐらいに減ってしまうんですけど、不動産って割と安定しているので分散投資としてもう一つ不動産も持ってたらいいかなと思って始めたんです。そう、大きな質問で申し訳ないですが、クックさんに伺いたいのが、そもそもその不動産投資ってどういうものなのかなというところからちょっとイメージない方いると思うんですけれども、はい、本当にすごい簡単に言うと、不動産を買っていただき、それを人に貸して家賃収入を得るっていう、もう構造で言うとたったそれだけなんですね。で、大きく分けると貸したものからの家賃収入を得る、もしくは売却をして売却益を得る、いわゆるインカムゲインかキャピタルゲインってもうそれだけなんですよ。なので、結構難易度高い複雑そうなイメージありますけども、本当は貸すか売るかみたいな、大きく言うとそういうもので、なんか不動産投資っていうと、他のものに投資に比べてやっぱ面倒くさい、人が絡んでくるので、その物件に何かあるかもしれないとか、どんな人が住むかわからないとかっていう、なんかこう面倒くささがあるイメージなんですけど、実際やられていかがですか。私は逆で人がたくさん携わっているのですごく楽なんですね。仲介は仲介管理の方にお願いしてますし、物件探すのはその道のプロの営業マンの方に探していただきますし、私がやることって言ったら通知を見るっていうこと以外まだしてないので、一番いいですね、通知を見る。なので兼業でやるにはやっぱり一番、楽さで言うと楽なのかなとは今のところ感じてますけど、なんかやっぱり不動産投資っていうとすごくこう一部の限られた、ある意味富裕層がやるものっていうイメージがどうしても私の中にはあるんですけど、クックさん、これ最近っていうのが結構広まってきてはいるんですか。そうですね、こう富裕層の方がやるってイメージをお持ちの方多いんですけども、一般のこうサラリーマンの方なんかもやってる方はかなり増えてきてると思いますね。でもそのためには、始めるためにはやっぱり前提にしっかりと知識を持っておきたいなと思うものでございますので、今日はまさにそのあたりをしっかりと学んでまいりたいと思います。まず今回のテーマなんですけれども、こちらになります。
歴史から紐解く不動産投資のリアルな教訓と展望ということで、牧野さん、これ不動産投資を学ぶ上でやはり歴史を知っておくっていうのは大切な部分になりますかね。そうですね、不動産っていうのは、僕たちが住むところであったり、あるいは働く、あるいは遊びに行く、買い物をする、くつろぐ、全部不動産あるじゃないですか、はい。つまり僕たちが生活をする上での、基盤インフラですよね、僕らよく地歴っていうんですけれども、それぞれの時代によって使う不動産も違ってきますので、そういった意味では不動産の歴史はまさに人類の歴史なんです。おお、結構こう深掘りし始めると深そうだなという感じがいたしましたが、まずは歴史を超シンプルな年表にしてみました。それがこちらです。まあ本当にこうスタートは明治時代から、ね、そうですね、法律的には明治時代の土地登記法っていうのがスタートって言われてます。明治政府がですね、土地から税金を取ろうと、つまり土地を持っている人から今でいう固定資産税、この税金を取ろうという目的が、この土地登記法の始まりと言われています。あ、じゃあもともとそこから税金を取るためにそこの土地誰のものかはっきりさせようっていうスタートだったんですね。ただその頃、いわゆる東京に住んでいる、一般の住民っていうのは、土地を持つっていうこと自体に価値があるってあんまり思ってなかったんですね。住めればいいやと、落語なんかでもみんな長屋に住んでますよね、はい、それであの人たちって全然所有してるわけでも何でもない。あれ借家なんですか。全部借家です。そういった意味では明治の時代っていうのはまだまだ一般庶民は土地っていう概念は実はあんまりなかったんじゃないかなと。自分のご先祖様がそこで気がついて土地いっぱい持っててくれたら、ね、思っちゃいますけどね。なるほど。クックさん、この不動産登記法っていうのは、はい、本当に長い歴史があるんですね。そうですね、昔からずっとありまして、タイミングよくこうモデルチェンジですね、法改正なんかもありまして、不動産登記法なんかでいうと2024年にも実は少しの改正があったりもしているので、そういったこう歴史からの延長線上で、時代に合わせて変化しておりますので、なんかこういう法改正とか税制の見直しとかっていうのは投資をする上では結構大事な部分になりますので、そういったものはきちんと把握認識をしておくっていうのは大事かなと思いますね。杉原さんはやっぱ投資されているとその辺の国の政策とかも気になります。そうですね、やっぱり株でいうと新ニーサとか、ニーサもそうですけど始まるっていうのはやっぱり国が貯蓄から投資へみたいにやっぱ旗を振るとそれなりに一般投資家の方も増えますし、ガラッとなんか変わりますよね。なので国がどういう政策を行うのかっていうことによっても株価もそうですし不動産もどういうトレンドになっていくのかっていうのは変わってくるんでしょうね。年表に戻ってまいりたいと思います、続いては戦後の住宅の歴史なんですが、ご覧いただきますと団地ブームというのがあって、その後にニュータウン建設ラッシュがやってくるということなんですね。このあたりについてまず牧野さん、流れを教えていただいてもよろしいでしょうか。はい、1945年に戦争が終わりますよね、で実は45年から1970年、この四半世紀の間に日本人の人口って、大体4割以上増えたんです。そんなに増えたんですね。世界の歴史紐解いて、25年という四半世紀で人口4割伸びた国ってどこにもないんです。未だにないんです。中国伸びたって言ってます。こんなに伸びてないです。でそうやってたくさん生まれたんですけれども、今度は子供が多すぎるっていうんで農家の次男さんや三男さん、全員が向かったのが東京や大阪といった大都市だったんですね。でそういうふうになると農村っていうのは必ず土地があって、そこに住むっていうのが、農家の方々にとって一番の安心ですよね。ところが東京出てきてみたら東京っ子はみんななんか借家かなんかに住んでるんですね。それで、彼らはどうしても土地が持ちたいと、家を持ちたいっていうことでいわゆる団地ブームっていうのが起こります。でこれを支えたのが1955年に設立された日本住宅公団で、ここが国策を担ってですね、団地をいっぱい建てるんです。でもどうしても農家出身の方は土地持ちたいんで、もっと一軒家で
ちゃんと自分の家を持ちたいっていうのが昭和のいわゆるマイホーム。男は、家を持って一人前って言われていた。それってなんか都心のもともといた人間の考え方ではなくて、まあ、地方で農業なのに携わってた方となんとなくこう価値観だと思います、ね、まあ、地方から出てこられた人はみんなハングリーで、しかもちょっとお金稼いで、団地じゃちょっと物足りないんで、もうとにかくニュータウンに、でこれをさらに国が支えたのが住宅金融公庫という住宅ローン専門の会社を作りまして、サラリーマンの方にこのローンを融資することによって家を持ってもらおう、これも国の施策ですね。まあ、その頃のニュータウンっていうのは現在どうなっているところが多いんでしょうか。もうニュータウンっていう単語が成り立たないオールドタウンですね。そういった意味では通勤時間が、まあ、1時間だろうがあれはちょっと、できれば都心にって思いますもんね。そうですよね。そうなってくると現在のニュータウン、当時まあ買った価格とかを考えると現在の価値というのは相当下がってしまって。そうですね、もちろん場所によって多少差はあるんですけれども、価格が10分の1ぐらいになっているニュータウンってたくさんあります。10分の1か、クックさん、そうなるとあの30年ローンとかを組むじゃないですか、はい、で時代が変わってもう30年後とかって、はい、なかなか辛いですね。そうですね、まあ、なので特にまあ自分が住むのもそうですけども、まあ、投資という観点だと、まあ、比較的こうロングスパンになるので、まあ、こう人口動態だったりとか、まあ、今後の流れ、そういうまあトレンドブームだけじゃなく長期的に安定するのかってところを見て投資をしないと、まあ、ニュータウンだけじゃなく、まあ、一昔前だとリゾートマンションとかそういうので今もう本当価値がほぼゼロの状態の物件とかはやっぱ存在してしまっているのも事実なので、まあ、そういったところはきちんと見極めが必要かなと思いますね。やっぱり私もそういう歴史を思い返してみれば、そういうふうにすごく話題になってて流行っているものに乗っかるっていうのは危険なんだなって、まあ、お洋服とかでもそうですけど、流行りものを買ってしまうと 2年3年先にはもう着れなくなってしまうので、やっぱり長期的に着れるようなもうなんか確かになんか どこに着ていても何年先でも安心みたいなこうデザインのものを選んどくのがやっぱ一番なのかな。目線なのか長期目線なのかで見えてくる景色が変わるなっていうのはもうすでにここまででじわじわと感じておりますが、続いては不動産投資の歴史を見ていきたいと思います。まずこの1970年代に起こったのが日本列島狂乱地下ということなんですが、牧野さん、これはですね、当時の田中角栄首相が日本列島改造論っていう本を出すんです、はい、今風でいうと地方創生なんですけれども、とにかく日本列島全国にいろんな開発をやっていこうと、でこれを新幹線で全部つなげるんだと、でこれが一般庶民全員が手に取るような大ベストセラーになったんです。日本はこれからもっと経済成長もするし、日本の全国土が潤っていくという考え方だったんで、一般庶民も土地を持って、みんなで栄えるんだって、あの角栄さんのダミ声がものすごい響いてですねこれが第一次、まあ、不動産投資ブームって言われているんですけれども、日本全国で一般の人があの自分の誕生日に土地を買うように、あらすいません当時からやられてたんですね皆さん、みんなブームで買ったんですね。じゃあこの頃地価もわーっと高騰してった、ものすごいありました。しかも、今と違って日本全国で上がったんです。ですそうなればなるほど、煽られますよね、はい、早く買わないと乗り遅れちゃうんじゃないかっていうと、みんな焦る、はい、悪い不動産屋にとっては大チャンスなんです。怖い適当なこと言ってみんなごまかしてでも高いお金で、どうでもいい土地を売るっていうのは、これよく原野商法って言われてるんですが、それであの今でもお持ちの方っていらっしゃるんですけども、いまだに原野なんですね。これを僕は昭和の地面師と言っていまして、不動産に対するリテラシーの低い人を相手にこういう詐欺商法っていうのも同時に横行した時代です。なるほど、やっぱりブームに乗っかるこの詐欺師というのはね、まあ、今本当におっしゃってました地面師とか今も、はい、あの現代でも話題になってますが、時代時代でまあ悪い人もいたよねっていう、はい、クックさんは現場をご存知なので、そうですね、こういう
悪い人の特徴とかって何かあるんですか？まあ当たり前の話ですけども、まあ、そう絶対に儲かるとか、うん、もう短期で確実にみたいな、うん、まあ、ある意味そう、まあ、宅建業法的にもそういう断言するみたいなものはもう基本的にはダメなんですけども、まあ、そういったもの、あとはまだこう未公開情報で再開発がとか調べれば出てこないものとかをこう持ち出してくるとか、うん、まあ、そういったものに乗っかってしまうと、はい、騙されてしまうみたいなリスクは秘めてしまいますし、私もすっごい近しい人に騙されたことありますから、やっぱり近い人っていうだけで安心する、誰々の CA のこの人なのでとかって紹介されると、もうそれだけでその人は大丈夫だっていう保証がなぜかあって、そういうので私も1000万ぐらい騙されましたもん。結構本当にリスクを喋らない人とかやっぱり気をつけなきゃいけないなと。ククさんおっしゃるように、その方もやっぱりこう自信を持って絶対大丈夫みたいなことをしてる。そうです。もうだけど利回りとか低めに言うんですよ。現実的なところを攻めてくるんですよ。杉原さん結構ある程度知識があるから、3パーぐらいですよとか、あ、3パーならありえるなとか、10パーとか言われるとそうなんですよ、はい、で自分でちゃんと全部管理するんですよ、お金を人に預けるんじゃないんですみたいなところから、そしたらある日突然その証券会社ごとなくなるみたいな、怖い、そういうことがあったりするので、やっぱりいろんな人に聞くっていうのは大事かもしれないですね。じゃあここでちょっと年表に戻ってまいりましょう。来ました、時は80年代、時代はバブルに突入します。バブル経済の到来とともに不動産投資も活性化したイメージ強くあるんですが、牧野さん、バブル教えてください。はい、まあ、この時代っていうのはですね、まあ、今でいう大規模金融緩和を実はこの時代にやったんです。たくさんのお金が入ってきちゃった金融機関、その時ものすごい儲かっていた日本の企業に大量にお金を貸したんですね、うん、不動産でも株でも何でもいいから、もうとにかく突っ込んだら儲かりますって、まあ、どっかで聞いたようなセリフも、うん、まあ、銀行の人も言うような時代です、うん、当時はみんな銀座や六本木に行って、みんなこれで儲かったっていう、まあ、バブル紳士っていう、はい、あだ名もついたんですけれども、これがどんどん連鎖を呼んで、みんなが不動産に、突っ走った。でそれを見た個人もやり出すというような、個人はまだそういうその融資制度みたいなものがしっかりしてなかったんですね、うん、一部の方はもちろんやっていたんですけれども、うん、そういった意味では構造的にはこのアベノミクスと構造は似ているんですけれども、当時は当然時代が違いますよね、うん、そういった意味ではこの最初のバブルっていうのはですね、明らかに企業を経由して作ったものです、うん、この時代の土地の価格のこう異常性が分かるグラフというのがありまして、これなんですよ。すごい、本当に今上がってる上がってるって言っても、あの時のこう価格の異常な上がり方っていうのはやっぱ際立ってますね。まあ、年率でいうと 60% とか 70% 上がったのがこの80年代の後半なんですね。これでも80年代の後半 あのトップにいた人たちってこのまま上がり続けると考えてたんですかね。もちろんです。最近もこう少し上がってはいるんですよ、はい、でみんな土地が上がって大変だ大変だって言ってますけれども、うんうん、この時代に比べたら、まあ、一目瞭然なんですけれども、うん、当時はみんなイケイケで、うん、不動産は買ったもん勝ち、うん、当時の地価の値段ってなんかこうよく言われてるのが山手線の内側の土地の値段で、まあ、アメリカ全土が買えた。へえ。でもこのグラフですもんね。まあまあこうだったです。で、みんな信じてました。いや怖いな。あのトップにいるこの先のグラフが見えないってなった時に、この先をどう予想するかって誰も見えてなかったってことですよね。そういうことです。この時儲けた平成バブル紳士と言われている人たちはほぼ全滅です。そうでしょうね。で、それだけではなく、それにお金を貸していた金融機関もみんな死ぬんです。なるほど。はい、というわけで。とうとうこの歴史振り返るところもですね、バブル崩壊の時代を迎えます。そもそもこれなんでバブル崩壊っていうのが起きてしまったんでしょうか。まあ、これも今日のテーマである国が関与するからです。一番施策として、まあ、効果があったのが、不動産融資の総量規制っていうのがあったんです。まあ、ありていに言うと金融機関にもう不動産融資はするなと、もう窓口閉じろっていう指導をしたんですね。国はそこの蛇口を塞げば、沈静化するっていうふうに考えたんですけど、これが思わぬハレーションを起こしたのが金融機関なんです。不良債権が
金融機関、大手の金融機関みんな抱え込んでですね、まあ、これがそのいわゆる不良債権問題になって、97年に例えば北海道拓殖銀行、はい、あるいは農林中金、はい、まあ、こういったようなところが非常に苦境に陥り、証券会社でも山一証券が倒産するっていう、はい、まあ、いわゆるその、バブル崩壊の大変な痛手を負ったのがこの時代。牧野、まあ、さん、ちょうどあの不動産業界に足を踏み入れたのが、このグラフで言うと、この上がっていく頂点の頃、下り坂って実感されました？しました。本部長がやってきて、もうお前ら仕事をするな、しなくていいんですか？もうでもだから余計な、そのもう売買するなっていうことですね。営業をかけるなって、一切ダメになりました。だから5、6年、10年近くかな、あの全然投資をやらないっていう時代がありました。うわー、クックさん、このやっぱりバブル崩壊から学ぶことっていうのは、はい、不動産投資の世界では大きそうですね。そうですね、まあ、それこそさっき牧野さんからあった通り、まあ、企業とか法人とか銀行でも、まあ、そういったまあ過ち失敗を犯すので、うん、まあ、一個人においてはやっぱりそのリスクは当然潜んでいるので、うん、まあ、やっぱりきちんとしたまあインプット、勉強、まあ、最低限下地をちゃんと整えるっていうところと、うん、あとはまあスタートする時も客観的にまあセカンドオピニオン聞いたりとか自分で調べたりして上で取り組まないと、やっぱり同じような歴史を繰り返してしまう可能性はありますので、まあそこは気をつけるべきかなと思いますね。ただまああのバブルなので、あの時は本当にいろいろ今お話しあった通り、まあ異常なんですよね、ほぼ幻想のなので、まあそういったものではなく、まあきちんとした見極めをすれば、やっぱり確率性高く運用収益を得ることはできるのも不動産にはなりますので、うん、でとにかくまあ今この瞬間短期でさっき言った儲かりますよとか、うん、そういう利回りだけの追求とか、うん、まあ、そういったことはせずに、きちんと中長期での安定性だったり、まあ、出口戦略だったり、うん、そういったところを見据えてやっていただく。やっぱり自分の資産には自分で責任を持つというところは誰ももちろん助けてくれないですもんね。そうですね、うん、こういう話すると皆さんちょっと不動産投資怖いなって思われたかもしれないんですけども、うん、バブル時代と現在比較すると、個人の投資家から見ると圧倒的に不動産情報、不動産のデータにアクセスしやすくなったんです、ね、はい、これは当然インターネットが進んだっていう背景もあるんですが、もう一つが90年代の後半から出てきた不動産証券化なんです。不動産っていうのをただ単に現物だけで扱うのではなく、ペーパーにすると投資しやすいよね、不動産が分かりやすく、判断するためには賃料がどうだろう、からこの地価の動きがどうだろう、将来どうだろうって、いろんな要素をデータ化するっていうことは、まあ、いわばこれまではどちらかっていうと不動産会社だけが持っていたデータが、まあ、開示された、ディスクローズすることによって幅広く投資家を集めようっていうのが証券化の狙いですので、すごい開示されてきましたよね。そうですね、かなりまあ情報がもう本当にまあ個人でもいろんなところにアクセスできるので、まあ、不動産ってこうなんで怖いのかっていうと、まあ、情報のこう非対称性ですね、うん、なかなかまあ一個人の一般の方なんかでいうと、まあ、分からない、見えないっていうところが多かったんですけど、はい、今そのあたりがかなりこうクリーン、クリアにオープンになってきてるので、まあ、よりこう個人でもアクセスができ、まあ、適正な判断ができるようにはなってきてるのかなと思いますね。地上げとかのあの怖いイメージと今の不動産業界だいぶガラッと変わっているんですね、はい、そうですね、あの地上げをやっている、まあ、不動産屋さんって、まあ、いるかもしれないですけど、ほとんどもうなくなりました、うん、去年できオープンして話題になったあの、はい、麻布台ヒルス、はい、あるいは東京駅の駅前の八重洲のミッドタウン、はいはい、あれって、事業主の森ビル、あるいは三井不動産が全部地上げしたと思います。やっぱり大きな力は動いてるのかなって庶民からすると感じますがあれはですね、あの市街地再開発事業っていう、はい、まあ、これもあの国が定めた、うん、あの都市開発の一つの、うん、まあ、やり方なんですけれども、うん、それぞれの不動産オーナーの持っている土地と建物を全部組合を作ってですね、はい、再開発組合と組合を作って、でそこの中にみんな集約して、うん、組合が事業主になって、まあ、ああいう大きなビルやマンションを建てましょうと。で簡単に言うと、例えば大木さんがお魚屋さんだったと、でもうお魚屋やめたいと、そしたらこの土地と建物を評価してもらうんです、はい、例えば5000万円ぐらいですねっていう評価がついたらば、はい、これをこの組合の再開発事業に協力してくれたらば、
新しく出来上がった建物の5000万円分の床をもらえるんです。おえ、アザブダイヒルズに一部屋とか行けますかね。あのそういうこといっぱいいます。だから地権者重工みたいな形で、ね、じゃあもともと持っていた地権者ももちろん怖い思いもせずにしっかりと自分たちの権利を守って、はい、町自体も新しくなっていく新陳代謝が正しくできる形っていうのが今 そ,、はい、それによって出来上がっているのが今の駅前の再開発から大手のデベロッパーさんなんかもほとんど今その手法でやられています。まあ、そういったことが裏にあるからこその町の活性化とか。そうですね、そういった意味ではこの80年代のこのバブル狂乱の頃のあの不動産屋のイメージって随分変わったと僕は思うんですけれども、なんかみんなが明るい方向に行けるように発展するようになんか設備も整っているので、それはなんか素敵なお話だなと思いました。はい、総人口、その自治体の人口の1割以上が毎年入れ替わっている町は実は不動産の価格って伸びてるんです。あー、なるほど。アベノミクス以降はずっと右肩上がり、マンション価格のグラフとか見ると、あー杉原さんうまくいってる波に乗ってますね。まあ、楽っていうのは、いや不動産が楽っていうイメージが本当なかった不動産も今後一つ大きなテーマになっているのがやっぱオンラインでの取引。さすがに怖いです、不動産オンラインで買うの。はい、シンガポールなんてネットで買えますよ、買う側もリテラシーをつけないとですね、まだまだ日本人の多くが学んでないなと